の看板左に曲がってからめちゃめちゃ降りてますね。まあ谷底なので当然なんでしょうけど、めちゃ下ってますね。まだ川の音も聞こえてこないので、まだまだ下るっぽいですね。うわー涼しい。5時過ぎて明るくなってきましたね。今日山頂で見たら相当な朝日綺麗だったと思います。作っていただきありがとうございます。いや多分これ今年作ったやつですね。ありがたいですね本当に。ようやく渓谷見えてきました。ずっとこれ続いてますね。
分岐に来ました。マサゴ岳 4.2 キロですね。当初はこっちから来る予定だったんですけれども、今回は黒部にしました。ではこのまま進んでいこうと思います。ようやく全部見えるようになりました。いやめちゃでかいです。いや岩ってすごいですね。崩れてきた岩の上が登山道になってますね。この辺です。ちなみに黒部ダムから欅平まで約2800メートルぐらい下ります。同時に2200メートルほど登りましたので、まあそれなりにちゃんとした登山だと思います。これからしばらく登りになるみたいですね。仙人谷 9.8 キロ、欅平 23.4 キロですね。で、今僕は 6.8 キロ進んできました。
まだまだすごい雪残ってますね。だいぶ渓谷との距離が出てきましたね。すんごい高い。ずっとここまでルートがありますね。いよいよって感じです。何もないですね。おーすげえ。これ登りますね。すごいなー。こりゃたまんないですね。最高だな。ちょっと川が広くなって浅くなってきましたね。これ絶対濡れるやつだ。もう水出てますもん。冷てますね。千人ダム 3.1 キロ
欅平が 16.7 キロですね。ここまで13キロ歩いてきました。向こうの崖まで続いてます。いやー、こんなに晴れると思わなかったです。最高だな。仙人ダム見えてきました。黒四発電所、関西電力。すげえ。いやー、結構細いですね。やっぱり足2つ分ぐらいです。これは飲めるのかな？水場が一応ありますね。
次は朝原なんですけれども、ダムを越えると登り返しが待ってますね。まあ、多分ある程度標高をもう一回上げるような感じになると思います。時間が9時過ぎです。温度が21度ですね。あの動画見ていただいて分かるようにまだまだ紅葉には遠いですね。で、今登り返しなんですが、まあ、シャドウはつば九郎岳のルートをイメージしてもらえればいいかなって思います。かなり標高を上げてますね。急登です。さっきの急登登って一気に谷との距離が出ましたね。多分100メートル以上谷底ありますね。朝原小屋着きました。思ったより早かったですね。かなり下ってきたんでまた登り返しがありそうですね。キャンプ場ですね。まだどなたもいらっしゃいません。で、ここに露天の入り口がありますね。ちょうど時間が10時です。ここで水いただこうかな。入り口はキャンプ場の奥にあるみたいです。今蛇口ひねったらお湯が出てきましたね。でも温泉ではなかったし、硫黄の匂いがしなかったので。かなり朝原から登り返しがあったんですけど、今度はまたはしごで下りですね。普通の登山道に戻りましたね。まだまだありますね。ここずっとまっすぐ行って奥行ってここに歩道が見えてます。すごい遠いですね。よいしょ。終わりが見えました。欅平ですね。向こうに線路が見えます。ただ、時間的な感じだと1時間半ぐらいですかね。まだまだ見えても距離がありますね。
いよいよ来たって感じです。あそこが名物になってるところですね。はい、では潜入したいと思います。うわー、すごい。今日は多分人がいっぱい、さっきすれ違ったのでコウモリいないんじゃないかなって思いますけど、すごい、ずっと続いてますね。あっ、もう絶対に抗うことができない水たまりです。もう靴完全に濡れました。もう浸かる感じですね。もうびちょびちょです。最後の最後に来て、でもすごい洞窟ですね。うわ、水がもうずっと上から。すげえ、先が見えない。わお、すごい涼しい。待って、では、間もなく欅平に到着です。到着の時刻が1時半ぐらいになりますね。気温が21度です。1度25度まで上がりました。もう本当半袖で行きたいぐらいだったんですけれども、本当に暑かったです。多分これが白馬ですね。で、こっち側にカラマツがあると思います。だんだん雲が増えてきて、やっぱり台風の影響がありそうですね。欅平駅あと 1.3 キロですね。黒部ダム駅は 29.9 キロ。いやー、こっから歩いてきたんですね。さっきの欅平上部っていうところからひたすら下りが始まりました。おそらくこのまま欅平まで下る感じになるんですね。あと500メートルですね。見えました。これがあと500メートルですね。
きました。ゴールです。到着です。時間が1時40分、朝4時30分ぐらいにスタートして到着です。まずコーラ飲もうと思います。で、下野廊下の、まとめなんですけれども、技術、精神、体力、マックス5にすると技術が2か3、体力と精神力が5になります。すごく絶景で、最初歩いてるときはうわすごいってなるんですけど、あまりに距離が長すぎて、そして絶景がずっと続きますので、途中で楽しいだけじゃない、時間帯も出てきます。そんな時に、精神力が結構、試されるかなって思いました。ずっと あまりアップダウンがなくて平行移動です。モント斜面を、水平に歩いてる歩道になりますので、ずっと歩き続ける体力も必要ですし、体力がきつくなってきた時に精神力でフォローできるかどうかっていうところかなって思いました。普通のちょっと、登山口から、入り始めたぐらいの、林道がずっと、8割ぐらい続くような感じで、ところどころ面白い洞窟だったりとかが、2割ぐらいあるのかなって感じです。あと一つ精神的な面で、きつくなる瞬間っていうのが、もう谷なので、先に歩くルートがずっと見えてるんですよ。で、谷が、向こうを歩くっていうのが分かってるんですけど、実際もっと向こうにずっと奥行ってそこに向かうっていう感じなんですよね。で、ずっと奥まで先の先までルートが見えてるので、それをどう捉えるかっていうところだと思います。先まで見えてるのが逆に良かったりもするので、そこは受け取り方次第かなって思いました。ではご視聴いただきありがとうございます。野畑に方面はいかがでしたか。大地のパワーとマイナスイオンを浴びてリフレッシュしていただけたと思います。
これですね、新幹線です。黒部の方はもうがっつり雨が降り始めてたんですけど、下の方は結構大丈夫そうです。このセブンイレブンにも ATM ありますね。